knew what I had to do. The way you're moving, the way you shine. Everybody's watching you. この朝からなんかいろいろ葛藤に考えてなんか洗濯してるこのなんかおしゃれな風景とかコーヒーを入れてるおしゃれな男子を演じるのはもう無理です。能力の限界です。ということでここから普通の動画にしようと思います。どうもマサックです。今年も皆さん1年間ありがとうございました。いやー本当にありがたかったですよ。2023年、まあ早くもね1年終わっちゃうわけですけれども、今ね動画撮ってるのがクリスマス終わった翌日でございます。あっちゅう間ですよ。もうクリスマス終わったらねもう年末まで一気に一直線でございますから。でまた年明けて歯磨いてうんこして寝て次起きたらもうね2024年終わってるぐらいのスピードになっちゃうだろうね。本当にまあそれくらいねこう時間を忘れて充実した1年に来年もしたいなと思っているし、まあもちろん今年もありがたいことに結構忙しくさせていただいたんで1年がより早く感じたんではないかなと思います。忙しかったこともあるし、まあ、プライベートでもね友達とか新しい出会いもあれば彼女が妻となり結婚もしてまあいろいろですね、まあ、プライベートもすごく楽しませていただきました。改めて感謝申し上げます。ありがとうございます。ちょっと一回飲みましょう。ちょっとね、前の動画がレビュー動画で載せていて、それで一応終わりにしようかな今年の1年の動画はって思っていたんですね。でライブ配信とかもいろいろ考えたんですけれども、ちょっとね今忙しくて年末立て込みすぎてライブ配信もなかなか難しいぞと、夜とかね人が集まりやすい時間帯にどうせだったらやりたいなと思っていたんですけど、ちょっとそれも厳しいかなということで、まあそのねレビュー動画で最後にしようかななんて思っちゃっていたんだけども、それは寂しいじゃないの。ということでまあその年末の締めくくりじゃないけれども、ちょっと挨拶動画でも作ろうかなと、感謝動画でも作ろうかなと思って今撮っていたんだけれども、それをねどうやって作ろうかと考えた際にレビュー動画をまた新しく作るっていうのもちょっとなんとか微妙かなと思ったんで、なんかねおしゃれなちょっと感じでね、まあ、おしゃれというか Vlog 的な感じで、まあ日々のこの生活の中でこうなんかいろんなね今年の汚れとかをこう掃除しているような動画を作ったりとかして、まあその最初冒頭はねなんか洗濯物してパッパッパッとして、でコーヒーなんか入れちゃってゆっくりして、でこの後よしっていう感じにして、なんかいろんなものをねこう掃除、自分のアイテムとかいろんなね服とか掃除して、靴とか掃除したりとか、なんかこのお部屋とか掃除したりとか、まあそういったことをしてる動画を撮りつつ、まあ、ナレーションで今年の1年の振り返りみたいな動画をね作ろうと思ったんですけど無理でした。途中で限界が来ました。途中っていうかもう冒頭だけどね、コーヒーのなんか撮ってる時点でなんかこれこんなことやってて、あなんかはい、やりました。
本当良くないよね。ズボラな人間なんで。ということで、いつものスタイルに戻って、こうやって撮っているということでございます。とはいえですね、まあ一年間いろいろございましたよ。一年をね、ちょっと振り返ってみようかな。少し言うてね、おしゃ動画を上げるというよりかね、普通にこうやって自分のね、YouTube を確認しながらちょっと振り返ってみましょうや。まあ今年一番初めに上げたのはなんか、30代のおっさんのモーニングルーティーンと明けおめ報告みたいなこと書いてありますね。270回しか再生されていない。ありがたいね。270回見て。でもなんかこだわってますね。なんか全く同じようなことやってるわ。コーヒー入れてますわ。全く同じことしてるわ。マジで全く同じことしてる。変わんねえやってること。でもそれからね、ずっといろいろ行きましたよ。1月なんかはね、お参り今までね、こう東京都内で済ませていたんですけれども、初めて伊勢神宮に行きまして、で、それをね、車で行くっていうね、暴挙に出まして、その伊勢神宮の前に鳥羽水族館に行きまして、で、鳥羽水族館といったら私ですね、ジュゴンを生で見たいっていうのが、自分のマジな夢の一つにあったので、その夢が叶ったわけですよ。はい、ジュゴンっていうのはね、まあ、人魚のモデルになったっていうね、まあ、人魚の割には顔すげえぬぼーっとしてるやつなんですけれども、水族館で見られるのがオーストラリアのシドニー水族館と確か日本の鳥羽水族館だけで、世界でもう2つの場所でしか見ることができないということだったんですね。あと野生で見ることしかできないということなんですけれども、まあ、そこの鳥羽水族館で見ることができて私幸せということで、そんな 1月でしたね。で、伊勢神宮も初めてだったんで、まあ、下空内空部行ったんですけど、まあさすがっすね。そのやっぱ日本の神社の、まあ、いわゆる総本山というか、まあ、日本の最大神と言われているその天照大神を祀っているということなんで、すごく非常にこう気分がね浄化されたというかね。あれおみくじとかねやりたいなと思ったんだけど、伊勢神宮っておみくじないんだよ、ね、っていうのもそもそもその日本最大のその最高神を祀ってるから、お前ら来た時点で大吉だぜっていうようなことなんだよね。おみくじ引くまでもないでしょ、あなた大吉ですみたいな、まあ、そういったスタンスを取っているらしくって、そのおみくじがないわけです。まあ明治神宮とか確かそうだったから、なんかねおみくじは確かあったけど、なんか大吉とかそういうことではないみたいなね、っていうのはあったけれども、伊勢神宮に関してはそもそもおみくじがないということなんですね。まあ俺調べないでちょっと間違ってて申し訳ないんだけども、ということで、もう最大神から恩恵を受けた大吉からの人間、もう神だよね。半分今年は神だったんだろうねっていうね、幸先のいいスタートでね、まあ1年を迎えましたよ。でまあその後ね、春先には一人旅ということで竹富島に初めて行きましたね。八重山諸島っていう、まあ、石垣島からフェリーでね、いろんな島がある中の一つが竹富島っていうことで、まあ、沖縄の原風景が残っている島なんですね。まあ、これもいろいろ動画も作っているし、写真もいっぱい撮っているんで、よかったらそちらも見てください。でゴールデンウィークなんかも彼女と車中泊旅行といって3泊ぐらい渋滞覚悟でなんか行ってみっかみたいな感じで、結構半ばノリで車中泊しながら東京から静岡通っていき、大阪の方へ着いて、で大阪から京都に行き、で京都から兵庫の有馬温泉郷まで行ってぐるっと帰ってくるっていうようなことをやりましたけど、すごく刺激的な、まあ、3日間ぐらいになりましたかね。まあ、全部お互い銭湯とかサウナが好きなんで、全部銭湯巡りでしたね。でお寺とか神社仏閣とか巡れたし、訓玉堂っていうねお香が好きなんですけれども、まあ、その訓玉堂っていうお香が、まあ、京都のに本店があって、まあ、初めてそこに行けたっていうのも面白かった、よかったなと思いましたね。夏ぐらいにですね、チャンネル登録者数が3000人を突破というか達成したということで、まあ、非常にこれも嬉しいニュースでございました。自分のチャンネルって大体その日用品のレビューか、俺自身のことを自己承認欲求を消化するための動画みたいな感じで二分はしてるんだけれども、まあそうやってねジャンルがブレブレだとね、あんまりねそのチャンネル数は伸びませんよなんていうのはよくあることなんだけれども、まあそんな中でじわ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 ずっと見てくれる人がいて、でおかげさまで3000人を達成することができまして、まさかこのチャンネルにねですね、まあ一応ね、まあ見てる人とかはまだね3000人の中から限られるけど、言ってね、その登録するボタンっていう押すのもたった押すそれだけだけど、まあ、結構やっぱね重いと思うんですよね、そのチャンネル登録するまでのそのことが。まあそんな中こんなチャンネルをですね登録してくださるっていうそのね人推しがですね、自分のねなんかこうモチベーションとかいろんな仕事も遊びもいろんなことにつながっているので、まあ本当に嬉しく思います。ありがとうございます。で夏はですね、夏でですね、まあその後輩で同じ事務所だった及川健太っていうね役者さんがいるんですけど、彼とその敷地にこうサウナの聖地敷地にですね、まあ男旅、まあ毎回ね自転車でこう湘南とか旅したとかしてるんですけれども、二人でね、まあそれを今年はなんかこう敷地に行ってみたりとか、あとはそのね
グリーチャンネルの一世とかもね、昔から仲いいので、ちょっとこの動画に出てもらったりとか、なんかいろんなね、この動画の中でいろんな自分の友達とか、知人とかお世話になってる人とかが一緒に出てくださることが増えたので、去年よりね。それもすごく個人的には嬉しいですね。まあ皆さんからしたら初めましての人が多かったりするんで、なんだろうとかって思うんですけれども、まあそれは、良しとして、自分の中ではすごく良かったなぁなんて思っております。で、また夏なんかはね、その妻と、入籍しまして、旦那となりました。はい。まあ、こんなね、なんかのんきな旦那でいいのかなとはちょっとね、思ってはいるんですけれども、まあそれでもね、なんかこう好きでいてくれて本当すごく嬉しく思いますよ。ちょっとこうね、入籍記念じゃないけどプチ旅行しようっていうことで長野県のね、まあ、これもまあ最近は毎年行ってるんですけれども、まあ、長野県をこう一周行きましょうみたいな、ということで、上高地に行きました。上高地はもう数年ぶりに行って、でその後も野尻湖とかに行ってね、ザ・サウナっていうその野尻湖の前にある、まあ、そのすごくいいアウトドアサウナを体験したりとか、まあ、美味しいハンバーガー食べたりとかね。で最近ハマって2人でハマってるね、夏の白馬、白馬村に行ってですね、綺麗な川とか景観を見ながら、帰ってくるっていうこともしましたね。でまあ秋冬と、そして今につながるわけですけど、秋なんかもね、なんか初めてマイナス7度の中でねキャンプしたりとか、そういったこともやったし、仕事に関してはですね、主にその写真を撮らせていただいたりとか、なんかその写真に合わせて、なんかこう映像の仕事とかも、まあそのお手伝い周りから、なんかこうちょっと小さい規模でなんか撮影頼むとかっていうのを言われたりとかして、で、そういった仕事が増えてきて、で、お芝居自体はやめてはいないんですけれども、まあ、なかなかね、難しいところもありまして、まあ、まずは、まあそのね、自分のとりあえず、こうなんか、やりたいことっていうか、なんかこうね、求められることを一つ一つやっていこうっていう一年だったんで、まあ、来年またちょっとね、考えを変えてとか、もっと自分の攻めの姿勢とかを見せながら、なんかいろんなところで、こう、皆さんに、なんか楽しい情報とかね、お届けできるように頑張りたいなとは思っております。で、仕事の面に関しては本当ね、この1年、昨年と比べてめちゃくちゃ仕事が増えましたね。大変感謝しております。本当に。もう、なんか本当、写真なんかも、もともとね、口コミでこう、どんどん見てくださる方が増えて、そこからこう、数珠つなぎで仕事をいただけるようになったんで、その仕事となるからには、どんどん、じゃあ自分ももっと勉強しなきゃっていうことで、こう、もう勉強しては写真撮って、勉強しては写真撮って喜ばれてみたいな感じのいいサイクルができてたんで、まあ、どんどんそれも広めていければなと思っているし、まあ、映像に関してもね結構プレッシャーあるんですけど、なんかいろいろやらせてもらって、なんかね来年もまたいい告知なんかお知らせなんかもできると思うんで、まあ、ぜひそれもね見ていただけたらなと思っております。まあ、そして来年ですよ。来年はこのチャンネルいつも通り増えていけば、見ていただければ嬉しい。ちょっと最近ね、なんかもう結構おすすめ欄になんか載ることが多いらしくてね、 YouTube の結構再生数もね伸びてきているんで、もっとグイグイにグイグイに伸ばしていきたいと思ってる。なのでみんな広めてくれ、頼む。ということで、まあ来年もねどんどん楽しい動画、なんかもうちょっとねちょっと手の込んだ動画、さっきみたいにこのコーヒーまででおしゃれが終わるみたいなそういうのはちょっとやめてね、もう少し頑張ってみようかなと思います。なぜ売れたバナナとみかんをここに置いたのかっていうのもねちょっと気になると思いますけれどもね、来年も楽しんでいただければなと思いますので、よろしくお願いいたします。それでは皆さん、ゆっくりね、年末年始休んで、で、また、新たなね、年を迎えて、ほんと、健康第一。うん。体だけじゃなくて、心の健康も第一に、皆さん、幸せに過ごしていきましょう。それではまた、来年。